どうも、初めて花尾です。はい、というわけで今日急にですね、さっき電話かかってきて、ヒカルさんからね、花尾今日今から大阪行くねんけど、てれへんみたいな感じで言われて、もうちょっと何やねんそれみたいなね、もう企画ある、撮影あるっちゅうねん、もう YouTuber 何やと思ってんねんって感じなんやけども、で、リムジンでね、来るらしいんですけども、ちょっと今回はね、鉄のスケーン。かわいい、かわいい、かわいすぎる。もうヒカルさんとか会わなくてもいいかも。ごめんなさい、それは嘘です。ちょっと後輩にね、会わせたいなと思いまして、やっぱ後輩ってあんまりその今までね、その大物 YouTuber の人とかと関わったことなかったと思うんで、ちょっといい経験かなと。というわけで、今回ねやりたい企画はなんと、街中に停車したリムジン、花尾がドアパカッと開けたら、そっからヒカルさんが出てくるドッキリ。よいしょー。まあ、ちょっと適当な理由つけて、まあ、後輩をね、リムジンが停車してる道路に呼び出して、不審者やんけって言って、ドア開けたらヒカルさんがいるっていうね、もうわけわからんドッキリなんですよ。はい、というわけで早速やっていきたいと思います。メイクイットパスボーミズ右自然体受け身。ヒカルさん30歳、おめでとうございます。昨日聞いたコメントでも書いてください。うわぁ、なんかちょっとすんだって、あれやんな、ヒカルさんあんまだって見てないもんな。見たことないです、多分動画。あー、あります。嘘です、声は全然見てないんですよね。って一本見たことあります。一本、敵屋です、敵屋。あ、もういっちゃん有名なやつね。いっちゃん有名なやつ見たことあります。クイズマン、お前らお前らちょっと恥ずかしいんだよ。30歳誕生日プレゼントどうですか。そうそうそう、ぜひともね、ヒカルさんにこれね、解読してほしいですね。あ、ヒカルさんの30歳バースデー動画の、はい、なんかプレゼント送らなあかんねん。だからあれやね、できました。だから編集に完成。編集にが。でれん。おい、マナー。なんすか？エンジャー。違います。僕編集者です。僕も編集者。僕編集者として席座ったんで。いや、本間の裏方お前ら知らんのけど。なるほど、本間の裏方。俺とか、はい、俺とかミサさんが何をしてるか。何してんだよ。何してるんですか？言ってみてくださいよ。ウナジ食ってるだけだろ。いやでもな、いろいろさ、なるな、買い出ししたり、そこちゃんと用意しとけよ。用意しとけ。いやいや、それも論理やますぎ。そこ一番大事やろ。まあ裏方の仕事をね、学びに行こうということで、お出かけしたいと思います。で、お出かけするんですか。お出かけするの。ちょっとお出かけします。裏方なのに。裏方の仕事。大丈夫。一旦ね、写真撮りに行こうかなと思って。写真？あ、どこに？つまり公園。そうですね。でも俺らのツイストーリー見とおかったら分かるんだよ、リムジンの生活やっとか。確かにファンがいるのかっていうのも疑問ですよね、正直。ファンじゃなくて見る話はあるですからね。一番驚かないって展開になった時が一番きついよね。まあね、こんなことされてる。まあ最近では写真得意やからな、俺ら。花尾さんだって裏方の側面あるやん。確かに。生き方的に。生き方的に。生き方的に。平沢と花尾いますから。そうや、平沢と花尾は遊戯くんと武藤遊戯みたいな感じやからな。確かに、めっちゃいい例えかもしれん。闇遊戯。いや、だって今闇遊戯でしょ。え、どっちがどっちなんすか。だから闇遊戯が花尾で、普通の遊戯が平沢。どうすぎる、何あるの。 YouTube の使い方やめなさいかな。めっちゃでかい車触ってんな。リムジンじゃん。やば。やば。ディップや、ディップ。めっちゃいるけど大丈夫。もうほんま。やからやん。ほんまやからあるな、YouTuber って。本当に。怖いわ。しんどいわ。え、ドッキリ。パパさん。パパさん、お、すごい。めっちゃ長い。裏方リムジン。じゃあちょっと逆に、あえて高級感出したいという意味で、リムジンの横で撮るっていう。そう、確かに。結構いいとか。え、お、行く？え、カメラ撮るんじゃないん？あんま良くないと思いますよ、人の車に。いや、だから闇遊戯やから仕方ないんやって。何の時間すんの。ヤクザとか乗ってたらどうするの。いや、まあ知らんけど俺は。あんな女子率高かったんだね、あんなに。でも2人女性3人いる。3人いるんすか。え、俺3人じゃない。え、あの青い子は女の子じゃない。楽しんごっぽいだけか。すぐ行ってきて。じゃあ嫌ですよ。なんでですか。なんでそんな犯罪行為する必要あるんですか。車で行ってきて。嫌ですよ。なんでですよ。上に行ってきて。じゃあ行ってみよう。なんでよ。乗せてもらえますかって言ってみる。
ジャン負けでじゃあ聞こう。僕絶対言う。最初はグー。いや絶対。ジャン負けねえもん。扉開ける。最初はグー。じゃんけんファイ。マジで？犯罪行為ですよ。犯罪じゃないの。聞くだけだから。え、なんでの？いやです。じゃんけん参加。最初はグー。じゃんけんファイ。はい、かでファイ。はい。でもなんで行為なの？なんで悪いこと分かってる。なんで悪いこと知りたい。みんな見ないと。なんでですか。教えて、正当な理由教えてくださいよ。それは、はい、なんですか。面白いから。面白くないです。全然面白くないです。声かけよう。おえ、なんて声かけてる。何のお仕事されてるんですか。何してるんですかって。何あ、もう C だね、もう。ああもうやばすいません。え、どういう仕事されてるんですか。なるほど。乗っていいですか。どうぞ。え、そういうこと。乗っていい。あ、誘拐ですか。おはようございます。え、誘拐されました。誘拐されました。あ、乗りましたよ、乗りましたよ。今ほんまにヤクザが止まってると思ってます。え、あ、そういうことか。なんでめちゃめちゃビビってるんですよ今。女性が花さんとお揃いの服着てさ、うん、え、そういうこと。ドッキリこれ。なんでノイリンあんな楽しそうなんや、マジで。え、あいつモラルないわけじゃないっしょ、そんなに。ちょっと開けてみようか。お、はじめまして。はじめまして。うっせぇ。ドッキリかな。いや、ドッキリじゃなかったら怖いんだよな。ちょっと平場の中覗いてみ。うわ、すげえ歌舞伎町。いた。顎いた。待って。すみません、すみません。お、ヒカルさん。お初にお願いがかります。はじめまして。あの信号。あ、なるほど、伏線だったんだ。はい、というわけでリムジンの中にヒカルさんドッキリ。いやー、わからん。いや、よかったよかった、よかったっす。あの、花尾さんがね、犯罪を犯すような人じゃなくてよかったっす。楽しんのみたいなすんよ。すん、あ、すんです、すんです。はい、お厚読みかかります。知ってたんすか。知ってたよ。知らんかった。お、知らんかった。ここだけだと思ってた。俺も知らんかった。ノイリンは知ってた。知ってた。なんであんなその積極的なの。おかしいやろ。ノイリンおかしいだろ。お前はおかしい。いやいやいや、もう YouTuber すぎる。俺ら反対性でこいつ YouTuber すぎる。ノイリンめっちゃ可愛い。え、可愛くなりました。いや、今の可愛いと。おお、やったね。ありがとうございます。うわー、なんかどうしよう。はじめまして。はい、すんと申します。関西出身やから。関西です、関西。同じやからね。僕ら関西出身じゃないんで。あ、そうなの。なるほどね。大学で。大学で入ってます。そうです。なんか、どこ出身なの。僕、横浜っす。めちゃめちゃ早口やな。もうちょっといつも知らないですけど。確かにね。好きな食べ物は多分餃子です。なんで笑うの。俺もこれはでもすごい、なんか嬉しいぞ、俺もこの画角。このやっぱヒカルさんがこんな大学生とみたいな。やっぱ花のことみんな尊敬してついていっとって感じ。そうですね。そうですか。それそうとしか言えないでしょ。これこの場でヒカルさん誕生日プレゼントあるんで。お、いいっすか。ヒカルさん誕生日誕生日おめでとうございます。お、いいよいいよ。まあ、ここにいる全員で書きました、これ。ありがとうございます。急ピッチで。急ピッチで。言う必要ないやん。え、この後の企画どうするんですか。え、デマですか、さては。え、どうした、どうした。え、どうした、どうした。俺は楽しいのどうした。え、今日企画やるって言ってませんでした、あれ。まあ、それ、ヒカルさんに聞いても。あ、そうですね。ヒカルさん、今日なんか、お料理企画やるって聞いたんですけど、どうなってます、その企画。それはまだ、明日で。あー、明日で。